ます。冒頭2点申し上げさせていただきたいと思います。一つは、今後の医療提供体制の整備と保健所体制の整備であります。先週の6月19日金曜日に、今後を見据えた新型コロナウイルス感染症の医療提供体制整備の事務連絡を都道府県など宛に発出をさせていただきました。今後の感染の拡大、また長期化などを見据えて、次の感染拡大が生じるまでの間に、新型コロナウイルス感染症への医療提供サービスと一般医療、それ以外の確保と両立した持続的な医療提供体制を都道府県が主体的かつ着実に整備していただくことが重要だと考えております。今回、都道府県に対しては、これまでの国内の感染実績を踏まえた新たな患者推計を行い、その推計結果に基づいて、感染拡大のフェーズに応じた段階的な病床の確保を7月末を目途に行っていただくようお願いいたしました。これにより地域において効率的に病床確保をしていただき、これまで延期をされていた手術など新型コロナウイルス感染症以外の疾患の患者さんに対する医療についてもしっかりとした感染対策をした上で実施していただくことということも可能になってくるものと考えております。今後も都道府県としっかり連携を取りながら、今回の第2次補正予算等の使い活用して、次なる流行の波に備えた医療提供体制の整備に努めていきたいと考えております。また保健所体制についても同じ6月19日に今後を見据えた保健所の即効体制の整備についての事務連絡を都道府県など宛に発出をいたしました。新たな患者推計などを踏まえた今後の保健所における業務量の目安、保健所の即効体制の整備の考え方について整理した指針をお示しさせていただくとともに、各都道府県保健所設置所及び特別区において相互に連携をしていただいた上で、7月末に全庁的な体制の構築をお願いしているところであります。2点目でありますけれども、先日申し上げた接触確認アプリについては、23日、今日の9時時点で371万件のダウンロードをしていただきました。ご登録をいただいた皆さんに心から感謝を申し上げたいというふうに思います。19日スタート早々には、ストアでの検索ができなくなるような事態があり、また実際、時間がかかったということもありました。ご迷惑をおかけした皆さんにはお詫びを申し上げます。今回のアプリは、Apple と Google の技術を活用した仕組みであります。アジアでは初めての試みでもありますし、1億人を超える人口を有する国としても、最初の取り組みというふうに考えております。今回のアプリは、民間の有志の技術者団体など多くの方々に無償で協力をいただいて開発をされたものであります。こうした意味では、これまであまり前例のないやり方であったというふうに認識をしております。政府としても次の感染の拡大に備えて、できるだけ早くにこのアプリをリリースして、国民多くの皆さんに利用いただきたいということで、最初のバージョンを19日にリリースをいたしました。この1ヶ月間は試行版という位置づけであります。多くの方々からの協力や助言、指摘もいただいて、合わせて国民の皆さんにも利用いただき、機能やデザインの含めた改善をこの期間にしっかり図っていきたいというふうに考えております。また、前回も申し上げましたけれども、今回のアプリは本人の同意を前提とした個人情報が入らないプライバシーに最大限に配慮した仕組みということであります。こうした仕組みについて国民の皆さんのご理解をいただいて、参加を広げながら感染拡大の防止に取り組んでいくことが大事であると考えております。そうした中で、アプリそのものの改善も大事でありますが、それだけではなく、合わせてこのアプリを社会全体としてどう活用していくのか、使いこなしていくのかという、より大きな仕組みを作り上げていくことが重要だというふうに考えております。いわば、国民の皆さんには、どうかこの新しい挑戦に積極的に参加していただくことをお願いをしたいというふうに思います。私の方からは以上です。